今だ、足の爪切るか。すごい臭い。馬の稲垣、外で聞かせろじゃなくて馬車。ごきげんよう、タ。ナスラさん、なんで馬車。シンデレラって知ってましたよ。ええ。あれに馬車が出てくるでしょ。はい。だからよ。馬車ストーリーの本筋と関係ないでしょ。しかも臭くて面倒ですわ。じゃあ乗らなきゃいいでしょうに。そんなことより、私のところでバイトしてみなくて。バイト？いいじゃない。どうせ足の爪の匂い嗅いでたんでしょ。わかりました。お礼はドラ焼きで。そこは変でください。では着替えを用意なさい。止まり。あと保険証も必須でしたよ。怪我させる気満々。準備できました。では出発いたしましょう。うわ、戦闘機。行きますわよ。乗らないのかい。無駄に一息分歩いた気が。バス酔いですか。画面酔いです。画面じゃなく現実です。どこに行くんですか。私は超スーパー大金持ちですか。自分で言いますか。私が高宮家全世界8000カ国の。そんなにたくさん国ないですよ。その最大の別荘がこちらですわ。すごい豪邸。総面積ドラ焼き3丁パビオン。何でもドラ焼きですね。さっきから敷地内にはなんとプールやプール、他にも水泳場やプールがありましたよ。とにかくプールはあるんですね。すごい、本当に大金持ちだったんですね、夏野さん。高笑いのしすぎでむせましたわ。で、俺は何を。そう、豪邸を見てびっくりする仕事ってそんなのあるわけなくてよ。一人で何ですか。冗談はさておきようと、私の執事になっていただきますわ。執事。そう、執事よ。リアクション薄いですわね。うんとかすんとか言わなくて。まず部屋に荷物置いてらっしゃい。何すんだろう、執事って。でもよく考えたら、夏野さんのプランの裏地なんかまで見れちゃうかもしれない。え、破壊が好きそうか。内装は建材風。とりあえず執事服に着替えてらっしゃい。これ執事服だ。ダジャレかよ。続く。